はい、皆さんこんにちは、アバンナリングフィッシュです。今回はですね、プロ野球スピリッツ2015の高橋由伸選手兼任コーチでのプレーをやっていきたいと思います。今日からは、交流戦ですね、ライオンズとの3連戦をお届けしていきたいと思います。その前にまずは疲労を取りましょう。さあパリーグとの試合になりますが、ジャイアンツの方の先発は沢村ですね。で、ライオンズは戸上ですね。ストレートが151キロ、シンカーにスライダー、カーブもシュートも持ってますね。お、今日は、DH 制もあるわけではないけど、由伸は3番か4番が阿部になってますね。一塁で阿部、これが当初原監督が目論んでたオーダーですよね、きっとね。4番ファースト阿部っていうのが、MLB ザ・ショー15をやってるとちょっと操作方法が間違ってしまうっていうのはあるんですけどね、きっちりと修正してやっていきたいと思います。いよいよ今日からセパ交流戦がスタートします。さあまずは守備機会からですね。まずはジャイアンツ沢村がどういった立ち上がりをするか。今シーズンの交流戦、今プレーボールがかかりました。ライオンズの一番は浅村。今年の優勝チームはどこになるんでしょうか。キャッチャーは小林がかぶってます。2ボール2ストライクから、これはセンター前だな。先頭バッターを出してしまいました。さあ1点先制されてですね、1回の裏、高橋由伸の第1打席はワンアウトランナー1塁で回ってきました。バッターは3番の高橋、ヒットでランナーを1塁に置いています。まずはストレート142キロ。そしてキャッチャーは隅谷。このバッテリーをジャイアンツ打線がどう攻略していくか。日産この辺りいかにピッチャーを打ち崩していくかも注目ですよね。打線が機能すれば相手ピッチャーを攻略。うわー、ストレート148キロは速い。そうですね、これは打てないな。結構ストレートを2球続けて押してくる感じからのシンカーね。このシンカーはちょっと打てなかったな、ストライクゾーンに来てから。これもシンカーですね、おそらく同じボールです。おお、いい選球眼を持ってますね。3球続けてシンカーか。はい、打ち上げた。打ちました。ここは打ち上げています。ピッチャーが取るね。ピッチャーが落下点に入ります。残念。掴んで2アウトです。2アウトランナー1塁と変わります。ただジャイアンツの方が2点取って逆転してますね。1点リードと場面が変わって、高橋由伸の第2打席目、ストレートシンカーを見てますから、そのあたりを意識していきたいと思います。と思ったら1点スローカーブから入ってきましたね。さあ第2球何投げてくるか。これはスライダーかな。さてこの高橋、初めて見るボールでしたね。シュートかな。シュートまさにホームランバッターですね。どうだこれは、いっただろう。よっしゃー、ソロホームランが出ました。ちょっとボールが何だったかわからないような、何だったんでしょう。追加点が入りました、ジャイアンツ。いや完璧に取れ、見たかったけど飛ばしてしまいました。さあ、さっきのはおそらくスライダーですね。さあ5回の裏、3点リードの場面、ワンアウトランナーなしです。このボールですね、さっきホームラン打ったの。今のも甘いところに来たんですけどね、スライダーよりもストレートの方が打ちにくいな。この球は外れています。さあワンボールワンストライク。この球は外れています。低めにスライダーですね。ここまで変化球を
3球続けてます。スライダーシュート、スライダーときてストレートがそろそろ来るんじゃないか。さあストレート来い。待ってたストレート、ただちょっと打てなかったですね。うわ、これはバットです。最後はスライダー、見逃し三振です。さあ第4打席目、ワンアウトランナー一塁、状況は4点リードと場面が変わってますね。投手データを確認させてください。ストレート141キロ、スライダーチェンジアップか、これなんて読むんでしょう、竹炭でいいのかな、竹熊。まず何を投げてくるか、まずはスライダーから。最初は変化球持ってきました、ストライクです。ちょっとごめんなさい、読み方わからないんですけど、この投手お恥ずかしい。うわあ、これカーブですね。詰まりました、ここはフライになっています。取ってツーアウトです。ツーアウトランナー一塁と変わります。カーブを打ち損じて打ち上げちゃいましたね。そしての方は高橋由伸シリーズを置いて、ジャイアンツが勝ったという展開です。試合を制したのは読売ジャイアンツです。イッサン、ホームで迎えた初戦、ちょっとあんまりいいところはなかったんですけど、ホームラン1本出てるんで、まあそんなに評価が下がることはないでしょう。やった、アロマセラピーを受けられる。調子がすげえ良くなってますね。さあ東京ドームですね。ルーブーラン、ルーブーランって全然知らない投手だな。果たして本当にそんな選手がいるのか、ルーブラン。交流戦、まずは守備からですね。まずはジャイアンツ、小宮山さん、やはりバッテリーとしては立ち上がりきっちりストライクが入るかどうかポイントだと思うんですが、いかがでしょう。今日のセカンド片岡ですね。しっかりとコントロール、片岡が抑えてワンアウト、無難な立ち上がりを見せたジャイアンツ。そして、攻撃の方ですね、ルーブランをちょっと攻めていくということがあるんですけど、ツーアウトランナーなしですね、まず超高速スクリューっていうのがあるんだな、ルーブラン。超高速スクリュー133キロ、まあ、スクリューって確かに速い球っていうイメージはないですかね。133キロ出てるっていうのは速いスクリューなのかもしれないです。アウトコースへのカーブはボールです。ボール先行です。ちょっとルーブランのデータ見てなかったんで見させてもらいますね。ツーシーム147キロか、チェンジアップカーブ、そんなにめちゃくちゃ速いストレート持ってるってわけじゃないですね。体がでかいんですよね。何で来るか、ボールになります。ストライクが入りません。さあ3ボールから、超高速スクリューありますね。確かにこの超高速スクリューって厄介かもしれない。140キロ出ますからね、今見る感じだと。ただ外れてフォアボール、ツーアウトか。コントロールはいまいちな感じですね。初球空振りです。ツーシームに振り遅れてる阿部が。さあ第2球、何投げるんだルブランは。超高速スクリューじゃないだろうな。ここからは確実に狙っていきたい。
ここまでツーシームカーブと阿部全くタイミング合ってない。外へのカーブ外れました。これは逃げた感じかな。カーブがね、ここは釣り球をしっかり見極めたいですね。うん、なるほど、そうです。打ちました。これはただショート取った。一塁へ送ります。そうですね、一塁アウト、スリーアウトです。さあどっちが先制点を取るかというところで、ライオンズが2点先制してますね。さあ3回目がツーアウトランナー1塁で高橋由伸、前の打席ではフォアボールを選んでいます。ゲッツー崩れでランナーが残りました。ところですけどチェンジアップから入ってきました。ここまでカーブにスクリューにチェンジアップと3種類変化球を見てきましたけど、まあ、牽制の上手いピッチャーですからランナーは要注意ですね。今のボールもったいなかったな。スライダーかな。西さん、ここは盗塁はないと見ていいんでしょうか。いや、まだ分かりません、ね、わー、ストレート速い。ただここは左ピッチャーなので143キロは出るんだ。やりにくいのかもしれませんね。なるほど、そうですか。うわ、打ちました。ショートが前に来る。一塁へ。ダメだな。一塁アウトで、スリーアウトチェンジです。カーブとか見せられた後のあのストレート打てないわ。ただ、4点ビハインドになっていて、ツーアウトランナー3塁1塁ですからね。チャンスが続きます。まあ、ここは繋いで1点でも多く返すよ。あっと、そらしている。サードランナーは。ボールを拾って、これ1打2点入る場面に変わりましたね。ランナーうまく進みましたね。はい、これで一気に2得点のチャンスになりました。歩かされる恐れも出てきた。薄絡みのチャンスをぜひものにして流れをつかみたいですね。このスライダー受けないわ。あんなところに決められたら。バッターボックスの高橋、今シーズンの得点圏打率は4割6分4厘となっています。何来る。いや、素晴らしい数字ですね。うわー、ツーシム、ボール球だな。選手ですね、ここも期待十分ですね。まあ、そうです。うまく打ったぞ。打ちました。うまく打った。サードランナーホームイン。うまく打ちましたね、今のね。ストレートだと思います。ただ1点止まりになってしまったんで、こちらが先ほどの配球になります。わあ、本当にね、ギリギリのところでしたね。外角のね、うまく打てました。本当にうわー、チェンジアップ、もったいないな。緩いボールでストライクを取りました。得意のボールでストライクを取りました。うわー、これももったいない。まあ、仕留められてしまったという感じじゃないですかね。そういう感じ。そのようですね。まさにそういう感じです。ちょっとここは強振でいきたい。さあ、勝負してくるのか。いったー、待ってた、チェンジアップ。突き刺さった。ソロホームランが出ました。このチェンジアップは待ってましたよ。本当に追い込まれてからの変化球、しっかり踏み込んで引っ張った打球、スタンドに放り込んでいます。これは気持ちいい。本当に待ってたボールがめっちゃ来た。見事なホームランです。そうですね。小宮山さん、100球を超えていますが、まだない。体をうまく回転させてライトスタンドにボールを運びました。しっかり振り抜けてましたし、距離も完璧でしたね。ここで得点が入りました。今の当たりは嬉しいな。さあ、9回の裏、3点ビハインドの場面、追い込まれましたね。ジャイアンツの攻撃、先ほどは期待に応える見事な。やっぱね、チェンジアップを待っていて、チェンジアップが来ると仕留められますね、さすがにね。高橋、ストレート149キロ、スライダーにスプリット持ってますね。チェンジアップ100キロ台、100キロ、100キロぐらいの、100から110ぐらいかな、このチェンジアップだと確実にミートできるんで。これは内へ外れます。存じは少ないですね。まあ、次は狙っているボールだけを打っていけばいいですね。なるほど。さあ、バッターは何を待っているか。スプリットですね、今のは。ストレート来い。はい、チェンジアップ、緩いボールで来ました。さあ、スリーボールワンストライクになって、うわー、このストレートは打てない。ギリギリです。
3ボール2ストライクフルカウントになっています。さあ最後何投げてくるか。これはフォアボール、このボールは外れてフォアボール。はい、ただ最後フォアボールで出塁したものの試合の方は敗れていますね。敗戦となってしまいました。宮山さん、連勝はただね、ちょっとくどいですけど、ルブランから打ったのホームラン、チェンジアップ待ってて、チェンジアップ仕留めたホームラン。1球目チェンジアップ来て、2球目、カーブかなんかが突っ込んできたボールを打ち込んじて、4球目かのチェンジアップ。これは本当に会心の当たりでしたね。さあ、ライオンズの最後の試合ですね。菊池雄星、ストレート154キロ、スライダーサークルチェンジ持ってんか。さあ、今日はスタメンは阿部がキャッチャーマスクかぶってますね。してまいります。セパ交流戦、どういう試合展開になるか。まずは守備から。まずはジャイアンツ、一つは大竹がかぶって立ち上がりの配球なんですが、宮山さんはどのような考えを持ってらっしゃいますか。まあ、低めでストライクをきちんと取れるかどうかっていうのがポイントになりますよね。その低めきっちり投げることができるんでしょうか。アウト、ワンアウトです。さあまずは1点取りましょう。1回の裏、ジャイアンツの攻撃、2アウトランナーなしで高橋由伸。さあそして高橋、この打席でホームランを放てば今シーズン30本。西さん、30本目前となりましたね。まあここで決めたいですよね。そうですね。さあ30号となるのか。コントロールがいまいちなのかな。これが3球目、続けて、完全なボール球投げてきますけど、インコースボール、ストライクが入りません。3ボールからストレート1本で待ちます。いやー、待ってた、ストレート弾き返した打球はセンターへ。秋山が掴んで3アウトです。待ってたストレートが来たんで3ボールから打ちに行ったんですが、あーえなくセンターフライですね。ライオンズに先制を許して、4回の裏、打席には3番バッター高橋、ワンアウトランナーなし。先ほどの打席はセンターフライに倒れています。まずはワンアウトを取っています。おー、このストレートは打てないな。153キロの外角低めのストレート。改めてお聞きします、この高橋どういうバッティングスタイルなのでしょうか。まあそうですね、状況にもよりますが、基本的には早打ちはせず見ていくタイプで、フルスイングは新庄の強打のバッターですね。さあ2ボール1ストライク、菊池雄星何投げる、ストレートか。うわー、150キロ、ツーストライク、ツーボールと追い込んでいます。遅いとなっちゃいましたね。うわー、最後もストレートできましたが三振、ツーアウトになって、140キロ後半から150キロのストレートになるとちょっと打てないな。バッターボックスには3番、4点ビハンド、依然菊池雄星は完封ペースでのピッチングですね。アウトコース、ボール、スピードボールを持っています。しかも菊池雄星尻上がり持ってるんだ。ファウルになります。今のはチェンジアップかな。変化球が低めに外れます。さあヒッティングカウントになった。2ボール1ストライクからフォークボールが外れました。そろそろストレート来るか。ストレート待ってて、ストレートを打つ。うわー、インコース詰まりました。この打球はフライになっています。セカンドフライ、まさに待ってたストレートでした。お、ジャイアンツが3点返しましたね。ただライオンズのも1点追加したんで点差は2点になってます。さあマウンドに上がったのは増田、今シーズン
さん、投手が変わってますね。増田ストレート152キロ、スライダー、縦のスライダーにカーブにカットボールか、高速スライダーとストレートかな、多分軸は、このイニング反撃の口火を切ることができるんでしょうか。これは見てない、180キロのストレート、こんな厳しいところに投げていくんだ。わあ、ボール球だ。メヒア、アウト、ワンアウト。お、ただ同点に追いついてくれてる。ここはなんとか守りきりたい。ノーアウトランナー一塁、バッターは、さあこの終盤で勝ち越しのランナーを背負います。あ、ちょっと見れない。しかもノーアウトです。バッターボックスにはバキヤ、ここは1点を取りに来るでしょうから。送ってきた、左方向へ転がした、ピッチャーが抑えた、一塁アウト、見事送りバントを決めました。さあワンアウトランナー二塁に進んで、そしてバッターボックスにはメヒアが入っています。3番メヒア、嫌なバッターに回ってきましたね。さあ山口は抑えられるか、勝ち越しという場面、まあ、ここは重要な局面ですからね。キャッチャーのリードにも注目したいです。このボールは外れてフォアボール、結果外れてフォアボール、歩かせてしまいました。まあここはね、割り切ってね、次のバッターで勝負ですよ。5球目は何で来るか、このピンチ見逃しで三振を奪いました。今の何だろう、ツーアウトになっています。さあそして打席には秋山が入ります。フルカウントから秋山ですね。ここで怖いバッターに回りましたね。さあツーアウトにはなりました。このピンチ空振り三振に切って取りました。なんとか、ツーアウト、ランナーが一塁、ね、今日は代打で途中出場、2回目の打席が回ってきました。ヒットでランナーを一塁に走ってきた、キャッチャーは二塁へ、セーフ、盗塁成功。バッテリーの警戒をかいくぐって見事盗塁を決めています。いやー痛いですよ、勝ち越しのランナーですからね。やはり足があるというのは大きなアドバンテージということですね。全くその通りですね。ここでフォアボールを与えました。これでコントロールが定まりません。もったいないですね。浅村か、バッターの浅村、今シーズン得点圏での打率は2割。宇宙間へ、これは面白いところに飛んでいる。あ、取れないか、うわ抜けた、ワンバウンドヒットになった。まずい守備だったのかな、吉野の今の中継。ファーストランナーもホームイン、ライオンズ勝ち越し、全然意味だ、7対5ジャイアンツ。さらにピンチは続きます。今の守備どう抑えたかったんですが、小宮山さん、この場面で勝ち越されてしまいました。そうですね、厳しい展開になってしまいましたよね。延長戦、ここでリードを奪われてしまいました。ただ取れないよな今のな、やっぱな、しょうがない、しょうがないと言い聞かせましょう。ただしょうがないだけじゃしょうがないんで、これね今日ノーヒットですからね。サインさん、当然予定通りということなんでしょうけれども、いかがですか。まあなかなか打つのは難しいですけど、なんとか攻略してもらいたいですね。そうですね。さあ注目の打席です。ストレート抜け続けてきました。うわー打てないな、いいところへ決まります。追い込まれました。ワンボールツーストライクです。危ない球です。全球ストレート、うわー最後そのストレートだ。バットに当たりません、三振。今日はいいとこなし、試合の方を負けてしまいましたね。ジャイアンツ痛い敗戦となってしまいました。西さん、最後まで粘りを見せていたんですが、残念ながら敗戦となってしまいました。打てませんでしたね、残念。というわけで、いよいよ交流戦がスタートしたわけなんですが、ライオンズとの、ね、3連戦は、まあ、1勝2敗と負け越してしまいましたけども、まあ、あのいいホームランとかも高橋由伸は出てたんで、まあ、次戦以降も、ね、しっかりと頑張っていきたいと思います。というわけで今回はここまで。